そうでいい。で、言ってよ。伸ばすなって。もうすぐ俺、大丈夫。どうすんだろうって大丈夫。そう、伸ばしてくれる。伸ばしてくれる。この線を。一気に、一気に、一気に押すと。まだ伸ばしてくれる。まだ伸ばしてくれるよな。伸ばしてくれるようなのが、一気に、ストップ。そう、そうでいい。そうでいい。もういい。もう膝が合わないと。そう、あ、上手。今度は悪いの教えよ。上手じゃない。上手じゃない。両足乗って。いい。片足伸ばしてみる。おー、片足伸ばしてダメね。そうすると、軸足曲がらなくなるぞ。軸足止めようとしてるよ。だからこうしたらちょっと曲げるだけで軸足痛い。わかる？やめよう。膝上げて、そうすると軸足も曲がる。上げて、はい、軸足も曲がる。わかった？わかった？それ勘違いするなよ。足伸ばしちゃダメだよ。上げて、下ろす。上げて、下ろす。いこう。そのもよく言ったら、肩振りながら、はい、たたたたた、振りながら、振りながら、こう。で、肩まだ止まってるから、もう肩軽くこうやって振りながら。もう、足と合わせないで、肩振りながら。肩振りながら。変でもいいの。これね、反転動かなくなると肩止まっちゃう。だから、若い人が階段の時はもう必ず立ってる。必ず若い方がいい。肩が動かないと骨が動かない。そろそろ肩が動かない。肩が動かない。肩が動かない。こうやってるだけ。こうやってるだけ。こうやってるだけで一緒にやる。わかる？ダメでしょ。だからね、この体の振りで後ろからでもらったら分かるんだよ。反面側ほら動いてるでしょ。わかる？肩が動いてる。反面側が動いてる。だからこの何の変動もないマシンだけど、世界特許申請してるわけですよ。分かる？ね。だから、今まで医学で言われて週末回転とは全く逆の考え方で、半月回転はどういうのを判断することで設計されてるの。もうこれで、もうかなり早いわ。早いわ。ちょっと左側に行きます。降りる。そうそう。降りるときちょっと左上げる気持ちがあるから全然違う。降りるときちょっと左上げる。降りるときなちょっと左上げる。そうそう、それでいいですよ。それをこんなしてくれる。こんなしてくれる。絶対してくれる。はい、今日はそれで、はい、ありがとうございます。あ、それじゃない。股関節が緩んでないから教えて。左向いて、前後ろ向いて。
僕は仕事がない目を上げて力を見て、あ、ごめんごめんごめん、戻したら台無しになってもう一回ギューッ、はい、頑張って力を見て、ここまで行く、力を見て、下に体を見て顔してるからな、見たよ、はい、完全に、こうして、ちょっと一緒に。すみません、赤ちゃん。ストリートジェンプは悪いけど、何の変なのと言うけど、あんねん。はい。見てね。はい、右を見て。左見て。ほら。僕は指見えるじゃん。最初見られた。はい、ほら。ほら。頭かぶんない。あるよ。これね、女性の方でやるとね、あの目がね、眠い顔してる人が、目パッチリになりますから。あの、視線と同じ高さなんですよ。顔が変わるだけで目がすごく楽になるので、姿勢の意識が変わるだけで、はい、楽ちん。あ、ごめん、ごめん、あとちょっと、ごめん、ちょっとなんか、適当に走られて、適当に走られて、はい、そのままちょっと閉じられて、おじして、お手つこう、膝開いて、ベッド、膝横にぎゅーっと曲げて、ぎゅーっと左横に、ぎゅーっと後ろ、膝ぎゅーっと今の前に、膝がね、悪かったので、こういうこと言ったでしょ。ね、もうちょっと出てくれてもうそのね、膝を寄せようとする行為は絶対良くないから、うん、まだ緩んでないから、はい、後ろを押さえてください、そのまま押さえてください、はい、半月板ちょっと動かしてもらう、動かしてもらないと、はい、力抜いてるから、ここで半月板ちょっと動かしてもらないと、ちょっと力もっと抜いてみ、半月板硬いから、もうな、今の状態でもう絶対に膝蓋骨が出れちゃうので、お尻下がってきて、うん、よしよし、はい、力抜いて、ふぅ、ほら、わっと手を回して、お尻上げて、僕はお尻上げて、はい、よいしょ、後ろに手にどう完璧ね、はい、この布を手を手に横でいい、あそこで立てて、さっきほらほら、あ、ごめん、手つかないで、手を押すなよ、手を回ってないから手を使おうとする。手をだらんと横に出す。横に出す、横に。前に出す。横にだらん。間くる。手を使おうとすれば、そのほど体があるんだ。OK。はい、ありがとうございます。